ああ、こんばんは、たくやです。マロン君が無事に日本に帰ってきたという噂を聞きました。あれ、あ、先にですね、前枠で苫小牧に行ってきたやつを出そうかなと思うんですけど、この画像がですね、かの名高い苫小牧のジャスコです。ジャスコです。ジャスコです。苫小牧なんだっけな、フレンドなんだっけな、なんだかフェスティバル、くまモンさんがいました。暑そうでした。私もっぱらですね、食べ物を食べに行きまして、どれもこれも安くて美味しかったんですけど、カルビ串、カルビ串、うまい。牛肉と、牛肉のサラダと、トウモロコシのフリット。これも美味しい。フナッシーさんも来てました。フナッシーさんは、この会場内の、総合体育館の中で、イベントをやってたので、その中継を屋外でも出してるんですけど、なんかこの JRA から借りてきた中継車のこのモニターがなんか仕様があれで、普通に見る分にはいいんですけど、スマホで写真を撮るとこのようにモザイクが自動的にかかりまして、やっぱりフナッシーさんは権利関係厳しいなって思いました。ドンペンってあのドンキコホーテのキャラなんですけど、なんかキャラ紹介のとこ見たら苫小牧ってなってて、苫小牧発祥なんですかっていう疑問が湧きました。よくわかりません。ドンペンさん、皆さんご存知、ジンギスカンのジン君と土方さんだっけ、こやつらで、フードファイトとも共にトマチョップを見に行ったっていうのがありまして、なんか情報がなかなか出るようで出ないんで、チラッと言っちゃうんですけど、トマチョップさんのね、前、キャラソンを1曲目を、おととしぐらいでしたっけね、作ったんですけど、第2弾をね、またイオシスの方で制作をさせていただきやしてね、レタスさんとかね、ボイドさんでしたっけ、この新曲の発表会を見に行ったという次第でございます。チョップしてますね。コアクマさんもいますね。その後、コアクマアクマのステージが、尺にして10分だったんですけど、なんか1曲やって終わりっていう、すごい慌ただしい感じで、そう、2曲目できたんです。このイベントでお披露目されたと。このね、中山の勇士ね、中山さんです。あとね、つぶくしを食べました。つぶくし美味しかった。3本で500円。全体的にクソ安くてですね、こんな安かったらいいじゃん、腹いっぱい食っちゃいますよっていうやつです。はい、あ、いた。あ、鈴木さん。あ、こんばんは。あ、どうも。そんな感じでした。はい、屋外で、ビールハイボールビールとこの炎天下の中、わー、やらかしましたところ、はい、その代償として、はい、日焼けをしまして、はい、この腕のここだけ重傷っていう。あ、だいぶ良くなったんですけど、あんま見えないかな。こんばんは、こんばんは。それ紫外線ですね、もろに。もう、やけどですね。やけど。普段やっぱりこの蛍光灯のせいぜい4000ルクスぐらいの、4000ルーメンぐらいのところで暮らしている我々からするともう日光なんてもう天敵ですから。致死量ですよ。吸血鬼か。致死量の日光を浴びまして、もうね、赤くて、もう、水泡はできなかったんですけど、ギリギリでしたね。まだ熱を持ってます。だって土曜日でしょ、あったの。日、月、火、水、木、5日目だよ、もう。5日目。まだ暑いさ。え？それはなんか別のあれなんじゃないの？でも皮膚科も行ったから、ちゃんと。はい。うん、でもわかる、熱持つよね、なんか、うん、あの日焼けした後ってずっとなんか
何なんですかね、あのずっとあったかいの。だってさ、炎症起こしてる、うん、だってさ、お風呂入ったりとかさ、なんか水で冷やしたりとかしても、その後また熱く復活するじゃん、うん、すごいよね。燃えてます、人間の体、うん、ダメージを受けてます。ダメージ、やけどで、日焼け止め塗らないとダメだなっていうことを反省しました、うん、でもなんかニュースで日焼け止めをあんまり塗るとビタミン D ができなくて、うん、ビタミン D 不足になるっていう、そんね、そのニュース俺も見たけど、そんなバカなって思いましたけど、ややこしいね。そんなに日焼け止めでそんなにガードできないでしょ、だってみたいな。だいたい俺、日焼け止めって何、何それ、美味しいのっていうか、あの意味あんのって思ってるぐらいにして。ありますよ。あるの、あるの、あれ日焼け止めは効きますよ本当、紫外線防げるの、あれで、うん、不思議。防げます。そうなの、なんかボディペインティングばりにさ、厚塗りしたら防げると思うんですけど。防げます。そうなんだ。それでいて俺今週沖縄行くからね、今週末。暑いんじゃないですか、遊びに。あ、でも逆に涼しいんじゃないですか、札幌より涼しいって噂ですから。なんだこれ。マジかよって感じだよね、ま、今日札幌だって30、まだ、うん、予報で最高気温33度、明日も33度でしょ、うん、実質で札幌市内中央区32、3度来てますから、うん、沖縄31、2度ですから、沖縄に涼みに行きますよ。なんで秘書なんだろう。沖縄で秘書ってドライブしてこようかなと思ってます。ああ、日焼けした幼女が見たい。これいいチャンピオンさんですね、きっとね。日焼け幼女に日焼け止めを塗りたいじゃなくて、ああ、それもいいチャンピオンさんですね。そうですね。普段やっぱり日焼けするっていう文化がないから、日焼け止めを塗るっていう文化もなくて、うん、大変でした。俺日焼け止め買ったことないわ。俺もない。うん、あと虫よけスプレーも買ったことない。あー、俺も自分で買ったことはないから。アリの殺虫剤も買ったことない。ないね、うん、ヒアリも殺したことない。虫も殺したことない。あー、え。それ嘘でしょ。適当。虫も殺したこともないような顔をして、実は実はそういうあれですよね。いやー、しかし暑いですね。うん、でも基本屋内にいるから、屋内でエアコンの効いたところにいないと辛い。うん、うん、だって家帰ったら暑いもん。うん、エアコンないから。ああ、寝れない。俺ついに昨日の夜はエアコン一晩中つけて寝ました。出た。あの一昨日暑くて全然寝れなくて。いや、つけた方がいいよ、あるなら。うん。あるならつけようよ。あ、はい。一昨日暑くて寝れなくて、朝まで寝れなくて、そのまま徹夜でいましたよ、おととい。うん、おとといから昨日にかけてはね。反省して、エアコンつけましょうよ。反省してエアコンつけました。俺んちエアコンないんだから。あとね、冷蔵庫開けると涼しい。はい、ああ、俺冷蔵庫止めちゃったな。明日引き取りに来るわ。明日売却するわ。ああ、涼しいものなくなる。涼しいものゼロ。ああ、やばい。もう水道しかないわ。やばい。水道出しっぱなしで寝るしかない。水道ビッチャーって言って。うん。うん、あ、氷枕いいらしいですよ。氷ないわ。コンビニで氷買ってきて、氷枕するしかない。溶けちゃう。死んじゃうよ。もう引っ越しするから。でも引っ越した先も、あのエアコンもないし、うん、冷蔵庫もないけどね。エアコンつけましょう。エアコンだって、エアコンなんてつけんの年に5、6日ですよ。いやでもね、いいっすよエアコン。あの暖房も使えるんで。暖房はだって、うん、ガス暖房の方がいいマスコ。いやでも、いやなかなかエアコン暖房もいいっすよ。家の中に車を入れて車のエアコンで涼む。これ車持ってないわ。車買いましょう。車買うか。むしろ引っ越すのやめて、うん、車買って車に住めばいいよ。エアコンついてるよ、うん、で毎日どっか行って苫小牧とかホームレス行ける、ね、トレーラーハウス。猫についていくと涼しいところに連れてっていくわかる。家の中で一番涼しいところ。じゃあ猫飼うか。それだそれだ。引っ越す先はマンションはペットは飼えません。飼えない。ペット飼えないわ。手詰まり。じゃあ水枕ということになりました。水枕か、なるほどね。あと水布団。
まあ、窓開ければね寝れるんですけどね、うん、窓開けるとうるさいんだよな、うん、そうそうそう、なんかね、その、なんだろう、狭い道路しかないようなところに今住んでるのね、うんうん、でもなんかたまに車がドガシャーンって通ってくの。ああ。なんなのあいつら。札幌ですよね。ええ。暴走族とかそういう人たちでもなく、うん、ビョーンって。わかんないんだよな。ああ。飛んでくのかな、シュッ。ああ。もうすぐなんか空飛ぶ車が実用化されるとかなんとか。それあれじゃないですか。ロシアの偵察機とかじゃないですかね。飛行機だったの？うん。あ、そう。水風呂で寝る。ああ、いいね。そのまま意識を失って、うん、帰らぬ人になるやつね。ずっと水の中に浸かってると体温低下で死ぬんですかね。死ぬでしょうね。死ぬですか。うん。体温低下の気持ちになるですよ。なるですよ。FGO のガチャを回したいんですけど。はい、それは前枠で後枠でどっちがいいですか。後枠ですか。どちらでもいいですよ。なんかまたイベント始まったんですよ。水着イベントですか。水着です。お、夏といえば水着です。ひゃー、そんな別にアニメとかゲーム界隈は年中水着来てるんだから、はい、夏にやらなくても冬もやってくださいよ。は、はい。適当。火に油を注いだだけ。昔ドラえもんの漫画か映画かなんかで水を固めて柔らかい布団にして寝てましたね。涼しそうでしたね。水を固めて柔らかい布団にして寝る。はい、水布団、透明な、そういう漫画があってですね。ほう、映画だったかもしれない。ほう、あれいいな、あれ夏、あれいいな。ほう、ウォーターベッドって昔ありましたね、うん、ああいいね。最近聞きませんね、うん、ダメなんでしょうねきっと。あ、保冷剤を水道水で冷やしてそれを水枕にする。なるほど。あ、そう、水ふりかけ。水ふりかけ。水ふりかけってアイテムがあって、ええ、それでなんか水をなんか固めたりとか、お、程よい柔らかさで固めたりとか、あと色つけて服にしたりとかしてた。この間なんか福岡で陥没した時に水を固めるやつあったよね。ああ、水だっけ、水か。ああいうやつ。ああいうやつ実際にあったわ。 実在したわ。これだ。やります？ガチャ回します？あ、あと枠、はい、ヌルポやります？はい、やりますか。今なんか FGO を起動したらダウンロード始まったわ。でしょう、うん、これ流そう。じゃあその間に、はい、よいしょ、その間にその間にヌルポやろう。イオシスヌルポ川柳。2017年7月は風鈴テーマでいただいております。山形県黒丸さんの川柳です。片玉に風鈴入れてカバーする。イオシスヌルポ放送局。歩くたびにチリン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 。片玉風鈴さん。チリンチリンなのかチンチンなのかよく分かりませんけどね。お、チンチンだけに。もう終わるか。暑いし。もう途中で途中であのコンビニでビール買って飲んで寝るかも。マジで。でも今ここヌルポやってるこの部屋は今エアコンかけてるじゃないですか、うん、涼しいじゃないですか。あんま効かないんだあれ。あ、そう、うん、家帰ったらエアコンないでしょ。そう、家の方が暑いから、はい、無限にヌルポやってた方が涼しい。まだ涼しい。ここで無限に FGO やってた方が涼しい。帰ったら暑いんだもん。ここで寝ればいいんじゃない。
あのね、寝袋あるのそこに。マジで買ってあるんだ。寝袋とあのマット。え、買ってあります。寝袋なんて未使用。ええあります。な、な、え、寝袋。うん、寝袋買ったの。それでいいんじゃない。うんやったー、返してくれいや、家買えなくても別に死なないですよ。あ、チンチンは NG ワードなのかな、フレッシュ。あ、そうなのNG ワードあったんだ、フレッシュコメント欄。あ、それあるんじゃないですか。あ、そうですか、はあ、皆さんいろいろじゃ試してってください。いろいろやってください、うん、そうですか。風鈴入れますか。うん、うん、いいね。そういうオプションなかったんですか、取った。ああ、聞かなかったな代わりになんか、ああ、左右のバランス悪くなるから代わりの何かを。そうだよ、そうだよ、代わりになんかシリコンの丸いのとか入れてもらえばよかった、ね、なんか寂しいよね。うん、いやガチでね、バランス悪いんだよ。ファー右側ないからさ、やっぱ入れた方がいいよね。そうだ、入れてもらえばよかった。純金入れよ、純金重いな、ちょっと重いんじゃないか。こんな純金入れたら相当重いと思うよ。重いな、しかも高いんじゃないそれ。高い高い、100万ぐらいするんじゃない。へえ100万円の金玉正解出た。うーん、金玉取って代わりに金玉入れる。そんな片玉を取った私でございますけれども、はい、はい、元気に過ごしております。元気に過ごしております。はい、後ろはあのポプテピピックのお二人ですそうですね、ポプテピピック、かっこ実写。実写、これ黒い髪の方、ピピミの方はマロンくんですけど、ね、はい、そうですね。ポプコの方はあの峰岡さんですけどね。うん、非常に似合ってますね、二人ともね。そうですね、うん、そうだよね、乳がん再建手術ってありますよね。ありますね。片玉再建手術あった方がいいよね。したいですね、うん、しましょう、うん、また開くのここまた傷跡と開くの。もうだいぶもう あれですよ、塞がってもう傷跡なくなってきてますけど、うん、そうか、ローン代であれしたお金で純金を買って入れるんだ。あ、そういうこと。その分入れるんだ、相当入るよすげえでかくなるよ、すっごい重いよ。そう、住宅ローンチャラになったからさ、はい、相当な金額、相当の重さの金玉が、うん、それ飛行機乗るときとかさ絶対さ絶対ピーってなってさで、なんか体にあのなんかペースメーカーとか埋められてますみたいに聞かれちゃうよ。うん、絶対ね。ペースメーカー入れてるんですかって私が聞きますから、さらに一言返してください、はい、いや、ペースメーカー入れてないんですけどね、金玉がありますっつってあ、はいって言われるよね、絶対ね。そうですかあ、まあ男性ならありますよね、この人なんだこのセクハラ親父は空港の人にね思われちゃいますよ、ね、うん、密輸する人になっちゃう本当だ金属検査のあれで股間にやるとピーッしょうもないそれなんかさ、志村けんのさ、うん、コントとかでさやってそう、バカ殿とかでさやってそう。20年ぐらい前にもうやってそう、うん、やってたわきっと。いや、今日はしょうもないですね風鈴テーマのヌルポ川柳引き続きお待ちしております。はい、はいてない .com の投稿フォームからお寄せください、うん、2017年7月14日配信第618回ヌルポ放送局、お送りするのは、ピピミタクヤとポプコユーノヨシミです、はい、やります、やります。今日はね、ポプテピピックはポプテピピックアニメ化おめでとうございます。あ、始まったのかい。え、マジで違うかい。7月から、10月からかな、なんか、あ、10月からか、この画像が出てきたから。ああ、そうそうそう、いやすごいよね、ポプテピ漫画じゃない、アニメ化しちゃうんだもんね。後ろに竹消防の看板の破れたやつありますけど、うん、これいいよね、このメインビジュアルねラインスタンプ、動くラインスタンプ第2弾も出て欲しい。これね、買いましたけどね、あのポプテピピックのラインスタンプ、これで5個目ですよ全部買ってますけどね。で、出しすぎでしょ出しすぎでしょ出しやすいのは分かるよ、うん、使いやすいのも確かです、うん、秋アニメだそうです。
あ、秋ね。どんなアニメになるんでしょうか。さっぱりわかりません。ねえ、どうすんだろうね。CM の後はふつおたを読みします。この放送はイオシスの提供でお送りします。ヘイゲットミュージックマーチャー、バズってなんぼのネタ勝負、勢いよくって当たり前、ダンスが済んだら朝が来て、シャープを一口バジリスク、CD 版にだけボーナストラックとしてグルーブコースター収録の DX 調整のフルメタル少女 X テンデッドミックスが入っているよ。バジリ寿司イオパセレクテッドボリューム4は2017年4月30日リリース M3 春新作9トラック収録されております。イオシスショップ同人誌即時同人ショップにてお求めください。 OK はそこ置いてって。博士の LINE スタンプが1万個売れて大金持ちになりたいな。あれ売れてほしいですね。あれ、あれ使い勝手いいと思うんですよね。もうちょっと売れてもいいと思うんだけど。うん、やっぱ喋りが喋れてないのが問題なんですかね。俺結構あれだよ、 FGO の LINE スタンプとか、うんうん、出るときとか出たときとかさ、博士の LINE スタンプと組み合わせてさ、うん、クソ画像を作ってさ、はいはい、ツイッターに上げたりして一生懸命宣伝してますけど、一生懸命俺も LINE アットとかで宣伝してるんだけど、はい、あんまり売れない。あ、でもね、はい、この前ねソディさんが買ってくれた。マジで、うん、なぜ嬉しい。はあ、LINE で話し相手になってくれるバイト。ああ、ああ、 LINE スタンプを使う相手も売ってほしい。わかる。なるほどね。使う相手ね。そうね。使う相手がね。そうだね。いないとなかなかね。やっぱ企業アカウントとかにクソリプ出してもしょうがないもんね。ああ、そうね。難しいね。ふつおたです。はいはい。群馬県ミーズさんあざす。あざす。拓也さん、社長さん、5000兆円欲しい皆様、こんばんは。こんばんは。阿佐ヶ谷でテクノタウンを同行するイベントの報告。うん。アトレ秋葉原の静かな店内で流れるチルパ。言ってくれたんですね、これね。おう。レッツ御社の CD をゲット御社。特別メニューマリンカレー、うん、マリンカ。ジャーマネ、皆さんが私のお給料に見えます。これテクノタンのジャーマネね。はい、はい、阿佐ヶ谷のはずが幡ヶ谷。テクノタン、アイドルといったら電波ソングでしょ。10本しか作っていないテクノタンのタペストリー、博士それ試作品じゃないですか。ボス、テクノタンの抱き枕欲しい。テクノタンコミケ企業ブース出店、うん、出店グッズ要検討。博士あと1ヶ月ですよ。テクノタンは勢いでロフトを取るが、ジャーマネは勢いでコミケを取る。ファーファー。テクノタンの履歴書を無料配布。抽選会用のサイン入りタペストリーを忘れる。ダメじゃん。あとおまけでピーチ女子会の一幕って書いてあるんですけど、なんか体操盛り上がらなかったのか、なんか悲しい感じになってます。え、そうなの。いや、わかんない。ピーチ女子会ね。なんか5行書いたんだけど、全然俺意味が理解できない。本当歌歌ったんでしょ、みんな。そうらしいですね。特別メニューのオムライスにケチャップで絵を描く声優。博士これ何。フジモンタコ。博士足何本ある。フジモン10本。ふわふわしてんな。まあいいけど。ピーチ女子会 LINE スタンプ出したらいいよ。やばいな。博士スタンプよりちょっと売れそう。あのテクノタンね、コミケ出るんですってね。企業ブース。うん。いや大変でしょう。何を絶対。何をどうするつもりなんでしょうか。いやだって3日間とかでしょ。ねえ、大変だよね。
大変だよ、あの暑い中さ、夏コミはさ、何売るんだろう。本当にタペストリーはまあね、あるんでしょ、残り9本CD はただで配ってるから売らないでしょ、うん、まあ配るのかな、わかりません。まああれだよね、別にあれか、採算取る感じじゃなくて宣伝として出展するんでしょうね、多分 ね多分ね、勝手な予想ですけど、履歴書を配るでしょうね。ああそうでしょうね、そっかそっか、宣伝目的、そう考えると納得はできます。うん、うん、そうしよう。なんかツイッターで見たんですけど、その MMD モデル、 3D モデルを作ることが決定しましたって言ってたんで、博士のそう違うテクノタン、だからテクノタンかっこ 2D からテクノタンかっこ 3D についになるということですよね。すごくワクワクしてます、僕は。ほう、楽しみです。ほう、テクノタン世界に羽ばたいていってほしいですね。ほう、はい、あれかボーカロイド的なやつもあれして、ああ、いいね、喋るのか、いいんじゃない、それはマリンカの声、じゃあ、あれか、はい、VR か、あ、VR いいんじゃない、 VR テクノタン、いいんじゃない、それ VR テクノタン彼女、あー、いいじゃない、それちょっと博士提案しといて作っといて、これいいんじゃない、テクノターン的にありなんじゃないですか、テクノロジーですからね、すごいいいと思いますよ、うん、うん、ネタ潰ししちゃったかなひょっとしてそうそう、そうなっちゃいますね。レッツ御社の夏バージョン作りましょうって言ってましたよ。マジで作りましょう、夏バージョン、夏といえば、うんうん、水着、うん、はい、あ、いいんじゃないですか。あ、なんか水着のイラストがどうのって言ってた気がするな、その時。その時ライブペインティングしてたんじゃなかったっけ。そのイベントイラストレーターのしそさんも来てて、うんうん、違ったかな、まるでバーチャルアイドルですねっていうバーチャルアイドルってチユ12歳とか、ね、懐かしいですね、テクノタン12歳、テクノタン12歳、あと今絆愛とかね、今盛り上がってますね、バーチャルアイドルね、はい、ああ、うかがかさ懐かしい、続いて、はい、山形県黒丸さんです。あた、ヌルポ放送局の皆様こんにちは。こんにちは、先ほど大量のチョコソースが切れたのでコストコで買ってきました、うん、珍しいことに店内で自動車が展示されていました。話を聞くと新型車の試乗会を行っていたそうです。試乗すると3000円の商品券がもらえるそうです、うん、試乗できるかと聞いたら当日50人限定だそうです、全国各地のコストコで順番に行うそうです。3000円の商品券が試乗でもらえるので人気みたいですね、うん、600万円を超える電気自動車、試乗だけして買う人はいない気がします。まあ話題にはなるからよろしいのではないでしょうか。以上です。試乗したら商品券がもらえる、うん、なるほど。水着イラストデータ消しちゃったらしいです悲しい情報が入ってきた。最近なんか札幌でやたらレクサスを見かけるんですけど、あるね、どうしたのあれ。多分ねヤスリしてんのかどうしたんだあれ。多分ね、うん、なんかあれですよ、ソシャゲ開発している会社とかこの辺ちらほらあるからね、多分ねちょいちょいね、小金持ちが増えてるんだと思います正解、うん、なんかねお金持ってる人は持ってるんですよ、儲かってるとかは儲かってんですよ。でも開発側ってガチャ回されても金入ってこな、あーそうか、こな場合によるか、あー運営してる会社もあるのかな。ありますね。うん。そうか。レクサスだって1000万ぐらいするよ。ねえ。うん。安くて500万ぐらい。ベンツとかよりも高い。ベンツ、まあ物によるか。物による。ピンキリ。レクサス乗ったってしょうがないじゃんって俺は思うんだけどな。そうねえ。まあステータス的なとかね、うん、そう
それはわかるけど、まあ、乗り心地がまあすごくいいとかあるものの、だってね、冬なんて雪積もったら走れないよ、あんなのどうせ。そうですね、うん、結局あれなんですよ、レクサスとか乗らなくても普通に軽自動車とかでも日本の車は乗り心地いいんだよね。うん、うん、なんか長距離とかだと、うん、いい車とかでかい車は乗り心地がいいみたいな、そうね、話ですけど、街中でね、ちょこちょこ走る分にはまああんまり必要はないですよね。俺なんて自転車持ってないもん。あれ、自転車前盗まれたから。盗まれた後買ってない車持って、レクサスどころか自転車も持ってない。なんだこれどうなってんだこれ。まあでも俺も車売っ払っちゃって、その後特に困ってないから。でしょ、タクシーでいいんだよね。カーシェアリングだって契約はしてるけど月1回も使わないよ。うん、うん、この間も車乗ってシャコタンまで行ってウニ食ってこようかなと思ったけど、1日借りたら1万円ぐらいかかるからさ、はいはいはい、そこら辺で食ったら早いなみたいな。ああそうだよね、そう、それはあるね。うん、高級車に乗った方が死ににくいですけど、車に乗らない方が死ににくいっていう。そういう感じです。それね、あります。あと自分で絶対事故を起こさなくなりますね、乗らないから。はい。当たり前だ。はい、そうです、当たり前。だから事故に遭うよりも俺、事故を起こして人引いちゃう方がなんかすごいリスクだなと思ってて、最近運転する人がだんだん高齢化しているせいなのかわからないですけど、うんうん、俺最近結構車に引かれかけてます。引かれかける率が高まってきてる最近。怖いよ。一番危なかったのは大阪の伊丹空港で、時間あったから外出てうろうろしたら大阪のおばちゃんに引かれかけました。さすがだなと思いました。いや、さすが大阪だなと思いました。怖いよ、うん、なんかもうあんまり外出歩きたくないですね、そうなるとね。そう、家にエアコンを設置して、うん、家でガタガタダーンってやって、いいね、5000兆円儲けて、うん、家でレトルトカレーを食べて一生過ごすって。いいね、安全。出かけるときはタクシーに乗ればいいですね。そうです、うん、もう家の前まで来てもらってね。そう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 、電話一本で来てくれますからね。もうスーパーで、ネットスーパーで食い物を、ね、発注してね。快適、そうしたい。そうしましょう。はあ、いいと思いますよ。続いて、はい、ああ暑いからこの話、うん、千葉県チンチラさんからいただきました。あたす、チンチラってなんだっけ。チンチラ犬猫、ああどっちだっけ、なんかそんなやついたね。猫ですね確か、チンチラ。はい、セブンイレブンの話。なんか何回も言うと別な意味に聞こえちゃう。そうね。チンチラはあれですか、フレッシュは NG コメントですか。チンチラ、皆さんチンチラって今コメント打ってください。チンチラ大丈夫でしょう多分。うん、犬、うん、あ犬か犬か、あ 猫、え、どっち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 、犬猫猫チンチラ。何これ。あなんで不正人したの。おちんぎん。あ、チンチラ流れてきました。アンキラ、チンチラは大丈夫。チャットレディーを見て見ぬふりを、うん、はい、セブンイレブンの話、はい、先日近所のセブンイレブンに行ったところ、店の中に自販機がありました。なんだろうと思い見てみると、アイスコールドコーラというマイナス4度に冷やされたコーラが売っているそうです。おう、自販機のところに置いてあるカードをレジに出して、カードをもらい、お金を払ってカードをもらい、それを自販機に差し込むと飲み物が出てくる仕込みです。購入後すぐ蓋を開けて逆さまにすると若干シャーベット状になったコーラができます。はい、これと唐揚げ棒と銀シャリでお値段400円弱です。 PS 公式サイトを見たところ、北海道には売ってないそうです。うん、これね、俺四国だったか九州だったかで見たよ。ほう、ありましたか。うん、四国だったかな。なんかね、Gもみさんと確かその時にライブで、そうだ四国だ、あれ愛媛だ、
ほう。行った時にコンビニにこの自販機あって、うん、わあこれ北海道で見たことないわーっつって、でもその時別にあのちょっと寒いかったん、暑くはなかったんで飲まなかったけど、あれ北海道にもあるといいな、特に今みたいな暑い時は。うん、まあアイスコーヒー飲みますけどねいやでも今日はなんかすげえほんと暑くてさ、うん、アイスコーヒー飲みましたけど、あアイスカフェモカ飲みましたけど、それでもすぐやっぱ氷溶けちゃうから、うん、アイスコールドコーラ、まあでも飲み始めてしばらくしたらまあぬるくはなるか。なんかねぬるくならないアイスコーヒーが欲しい。無理ですけど自分の体温をマイナス4度にする、はい、やばいやばい、正解出た、画期的な、涼しい涼しい、散るのかそう、北海道だったら冬にあのベランダとか外にあのコーラペットボトル置いといたら勝手に凍ります、ね、勝手に凍りますけど凍っちゃうからね。そうね、過冷却にはならないからね。ああそうかそうか、ガチ冷却だから。そうか、うん、これのアイスコーヒー版あったらめっちゃ売れると思うんだけどな。コーラよりコーヒーの方が飲むじゃん、うん、そう、まあまあ人によるんですけど、うん、なんかあのコーラは甘いから俺飲まないんだよね。ああ、うん、セブンイレブンでこれやってほしいな。十数年前の CD で言ったかもしれないですけど、はい、歯が溶けそうじゃないですか。ああそうですね、コント CD で歯が溶けるって言ってましたね。ええ、俺歯弱いから あんまり甘いものは摂取しないですね。ああ、うん、わかる。続いて、はい、どうしよっかな。もうねなんかね、うん、暑いね。うん正解ビール買ってくればよかったね。そうですね、あもうすぐビアガーデン今建ててるわ。あそう、そこ大通公園ね、うん、まだ建て込みしてるから、うん、再来週ですかね始まるの。ラフスケッチさん情報だと来週だそうですよ。本当？でもラフスケッチさん情報だと来週ビアガーデン始まるけど雨が降るかもしれないんですよねって言ってた。毎年ねあの出来上がってからスタッフの訓練を始めるんですけど、うん、そのスタッフたちは学生なんですよ、うん、だから夏休み入ってないと、うん、トレーニングもできないの。あだからまだだと思うんですけどね僕は。あれそうか、まだ夏休みじゃないでしょ。うんうん、自主的な自主的 な夏休みとかじゃなくて、あれはさておきね、大学生高校生とかも働いてんのかな。大通り一部いると思いますよ。ああの自分で飲むわけじゃないんで、うんうんうん、提供する側ならいいんだね、うん、あと時間が遅くなければ。そうですね、うんまあ、9時までですからね、うんうんうん、最近もうビールも飲まないけどな俺な。もう私はすっかり、うん、ドライゼロですよ。あそう、朝日ドライゼロですよ。なるほどな、うん、俺もうすっかり水だわ。あ あいいと思いますよ。朝日朝日水朝日水だ。あ出してるか、出してる、出してますよ。多分出してる。多分、ね、朝日の水は飲んでませんけど、ミネラルウォーターね、うん、朝日まで行ったけどこの後引っ込みつかねえなと思って言い切りましょうよそこまで行ったなら。全然今もう日もさちも行かなくなっちゃったちょっとひねるとウォータードライとかなんかちょっとドライってつけとけばなんか朝日感出ます。ドライってなんだもうね暑くてお便りを読む気にはなりませんね。じゃあ次のコーナー行きますか。あ、そう、そうしますか。別にそれでもいいんだよ。うん、じゃあパワープレイいきましょう。エサヒパワープレイです。エサヒスーパーパワープレイあれです、
曲名ファンタスティックトーリアンセです。こちらにいらっしゃるエサヒーなんだっけ、クリアゼロ、エサヒじゃないのか、ドライゼロ、ドライゼロ、ドライゼロのみになっている岩野芳美さん作詞のファンタスティック、ファンタスティックトーリアンセでございます。聞いてください。あ、どうしました。あ、どうしました。どうしたらいいのこれ。それ持ってると喋れないでしょ。そう、喋れない。でかいねこれね。あれか、 LG から金もらってんのか。いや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 、これでかいよね。最近私モニターを買いまして、はい、21対9カーブドウルトラワイドモニター、5万円でした。ああ、あのね、でかい、箱がでかい。まず5万円ってなんかこれ安く感じますね。曲がってないと 2,3 万で買えますよ。安いね。曲げるために 2,3 万出したっていう、うん、この微妙な気持ち。実物はまあ向こうにあるんですけど、うん、別な隣の部屋にあるんですけど、これねすごい、拓也さん使ってるの見て俺ねすごい快適だなと。そう、本当ねこれ最高。なんていうかな、人間が生きるための最低限の文化的な装置、うん、最低限なんだこれ。あれか、絶対いるやつだから、うん、そう、生活保護とかでもこれは買っていいやつ、買っていいやつ。これ最高ですわ。バカでかいエクセル開いてもちゃんと端まで表示される、うん、そう、これね仕事はかどりますよ。はかどるわこれ、うん、はかどってはかどってしょうがないもん。そう、そしてこの箱でかいなと思って、うん、単純にこれ見せたいなと思って今持ってきただけ。でかい。そこに置いてあるから。めっちゃでかい。戻してきます。はい。まあ29インチなんですけど、29インチだと、別に曲がってなくてもいいかなって思いました。34とか35インチだと曲がっている方がいいと思いますっていう感じ。もっとでかいやつあるんだね、あれのね。34インチだとさすがにでかいなって感じがしたので29にしました。ちょうど良かったと思います、私は、うんうんうん、解像度がね、あれが2560なのね、幅がね、縦が1080、うんうん、34インチだと3480とか3840とかもある。あー、そんぐらい欲しいね。 4K ですね、欲しいね。縦は解像度、縦は 4K ないけど、うん、あー、うん、リフレッシュレートは100円。単位が円になっちゃった。あとピボットもできますので、回してね、縦画面でイカルガ、うん、イカルガやってください。いいね。イカルガ、あの今ゲームソフト結構高くなってますから。どうでもいい情報。俺ね一個ねあって、あのでかいディスプレイのブルーバックの画面見てみたい。ああ、さっき後ろにさ、さっきさ後ろにさなんか4つ、ええ、あ、これこれ。これはまあわかるよ、まあわかる、うん、
あの横長のブワーにこれ出したらどうなるのか。なかなか開業されないでしょう、ね、そうそうそう、ピャーってエラーメッセージがピャー、うん、すごい今ね気になってます、うん、気になってますが明日には忘れてます俺。そうだね、はい、あと俺のマシンで、ね、1ヶ月に1回ぐらい何の表紙もなく突然落ちるんですけど、ブルーバックには残念ながらならないなんでや残念。意図的にブルーバック出す技とかあるんですかね。あどうなんでしょう。よくいたずらでね、うん、PC の壁紙をブルーバックにしておくっていう話はしますけど、あそっか、画面サイズがあれ21対9だから、うん、そういういたずら用の画像ファイル多分落ちてないと思うんだよネット上になるほど、あ横に引き伸ばされるの、なるほど、そうなの、ビヨーンってなっちゃうの、文字の幅がビヨッ、そうか、あり得るね、残念。あ自動的に再起動にチェックが入っているとブルーバックにならない。まあ俺のマシンはそういう問題じゃないんですけど、ああそう残念ながらなるほど。さて、はい、お願いしてないランキングのコーナーです、はい、なんだっけ、注文の多いやつ、うん、大胸筋、ああそうでしたが入ったランキングを送ってもらいましたが、うん、今回ですねお便りが、はい、なんと、はい、2通来てます。マジで随分来てないねこれねやっぱ難しかったね、やっぱ難しいんじゃないですか。あ、うん、まあ、そんな気はしていたよ、そんな気もします、うん、北海道小前さんです。あたす。お番でございます。小前だと思います。何位かが大胸筋になるランキング。お気に入りの北海道発グルメ、鶏の筋肉部位別ベスト3。お第3位、大胸筋。うん。かっこ胸肉。うん。セイコーマートホットシェフのチキンカツカレー。なるほどね。お第2位、小胸筋かっこささみ、串取りのささみ串わさび、ほうほうほう、うん、おお。第1位、大腿筋膜腸筋大腿二頭筋腸肺骨筋などかっこもも肉、ああなるほど、美味しいお店多数、チキンのスープカレー、もも肉はそうか、いくつか組み合わさってんだ、うん、読めないわこれ、うん、だってすごい、ありがとうございます。ささみって小胸筋なんだって初めて知りました。大胸筋じゃなくて小胸筋、小胸筋、小さい胸の、うん、なんか牛のヒレ肉なんですって。はあ、でなんかよく牛のお肉の部位とか、うん、内臓の部位ってなんか地方によって呼び方が違ったりとか、うん、まあ、体もでかいのでなんかもう把握しきれないじゃないですか、うんうん、鳥ってどうなのかなと思ったら把握できました。おお、全然難しくなかった。えそうなんだ、うん、はあ、魚とかに遡ればもっとシンプルになっていくんでしょうね、筋肉の部位。まあ最終的にはミドリムシとか、ああミドリムシの大胸筋、そこまでいっちゃった確かになんかあれ、動物と植物のアイノコみたいな生き物でなんか動くものとしては一番最小単位みたいな感じがしますね、うんうん、鞭毛とか なっちゃいますよね、ええ、貧乳牛あ、乳牛には貧乳はいるんですかね。いるんじゃないですか、やっぱり個体差あるんじゃないですか。ロリ乳牛、うん、ロリ乳牛あれですよ、確か乳牛って全部計算符のはずですよ。計算符っていう言い方が正しいのか分からん。乳を絞るための牛なので一回子供産んでるんですって。ああはいはい、必ず。イエスイエス、うん、まあでも貧乳、貧乳の牛はいるでしょうね、うん、そりゃね、まあ見分けは我々には分かりませんね我々もあんまり興味ないですね大腸筋の大胸筋なんか語呂がいいね大腸筋の大胸筋、うん、続いて福岡県 E チャンピオンさん、あ来た、さあ何でしょうええー、さあ何でしょう、駆逐艦の
優しく撫でたい部位。惜しい惜しい駆逐艦の、おっぱい。駆逐艦のそこは合ってんのか第3位、はい、耳。さあ何でしょう。舐めたい部位。違います。あれあれってあれってなんだよわかりません、第2位大胸筋、はい、第1位マイサン、うんうん、駆逐艦にピクンピクン動いてるのですと言われたいところ。はあ、なるほどなるほどね。マイサン他にも駆逐艦にマッサージしてほしいところとか、駆逐艦に見せつけたいものとかいろいろ考えたのですが、オチが一緒なので省略しますまあそうでしょうね。いやー、ありがとうございます、マイさん、うん、いや難しいお題でしたけどね、これはね、いいと思いますよ。ピクピク動かすね。なるほどね。ゆうのさんはあれでしたっけ、頭皮が動くんでしたっけ。そうです、俺耳動かすと、耳今動かしてるんですけど、耳よりもなんか頭全体の皮が動いてますから、耳が動いてるのがあんまりねこれ見えないと思いますね。これ今映ってるのかな、ほとんどわからないでしょうね。わからない。あ、こうか、うん、まあいいや。リフレッシュレートが100円ですから無理ですね今しかも髪結構伸びてるからね、耳が覆われちゃっててね、全然見えなかったと思いますね耳出せばよかったね。マイさん、はい、マイさんね、はい、なるほどね、以上でございます、はい、いやいやいや、ありがとうございます。難しかったね、難しかったから、その反省およびはい、最近もうこのだいぶやってきたなと、あ、この形式だいぶもうやってきたなと思って、やりましたね、うん、ちょっとやっぱり変えていこうかな。お、テコ入れじゃないですけど、お、果たしてテコ入れになるのか、うん、テコ出しになるのか、うん、手こ出し、わかりませんけども、これね、なんか昔、リンモスの生放送かなんかで、あの世界制服なんとかみたいなコーナーがあって、ジャパンは JPN って略すから、それを覚えるために J は何で、 P は何で、 N は何でみたいなやってたじゃないですか。やってました ね、それみたいな感じで、しかもランキングみたいなのをちょっとやってみようってっていう思いつきです。これはほう昨日思いついただけなんですけど、ほう、例えばですよ、今回試しにだから AKB、 ほうほう、 AKB というのはじゃあ A だから あなんとか、うん、で K はかきくけこきなんとかとかくなんとかってやって、 B はびなんとかとか、うん、ばなんとか、これでなんとかかんとかのランキングで AKB になってるやつ、あいうえお作文的な、そうそうですね、そういうランキング。なるほど。だからまあ1位2位3位、まあ、うん、どっちからでもいいですよ。1位 A、うん、2位 K、 3位 B か、うん、逆3位 A で、あの何々がとかなんかね、なんか適当に作文でもいいし、ランキングでもいいですよ。ちょっとやってみようと。じゃあ初回 MSX で。あ、いいですよ。難しくね。X、難しくね。X、え、何何ザナドゥとかそういうX だったら。それしかない。完全に俺今 MSX とかファミコンの昔のゲームの頭でザナドゥって出てきちゃったけど。うん、サークとか？わかんないもん。サークって頭文字 X だっけ？それは難しいんじゃないかい？はい、難しいでしょ。はい、うん、じゃあ AKB で、じゃあ AKB で、 AKB に沿って、沿わなくてもいいですよ、駆逐艦でもいいですよ別に。ああ、どこに沿ってってのはどこに何を、あ、そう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 ランキングの中身は沿わなくてよくて、はいはいはい、言葉をそれぞれあで始まるもの、うん、でかきくけこで始まるもの、うん、バビブーベボで始まるもの、うん、で1位2位3位、なるほど、あるいは3位2位1位で、なんかランキング作ってみてください。なるほど、何々のランキングっていうのは自由だね、自由です自由です。
AKB で、はい、回答例、回答例を出してもらわないとわからない。じゃあ例えば、あんまり普段食べない寿司ネタランキング、ほうほう、とかで A 赤貝、うん、K もう詰まった木肌とかうん食べないね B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  バババババ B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  バババベベベベボボボボボあるかなみたいなそういう、うん、ごめんなかった難しいなこれ。これまた2通しか来ないんじゃないですか。2通来ればいい方だねこれね、うん、まあやってみますか、うん、やってみましょう。はい、AKB ね。うんうん。お願いします。はい、お願いします。あ、ビントロね。ああ、ビントロ。俺ババガレーっていう単語しか出てこない。ババガレーは寿司に出てこねえなと思って。すごい。バフーニも考えたけど、バフーニっつってウニ出てこねえなと思って。ああ、あったね、すごいね。バサシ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 ね。なるほどね。その要領で。うん。あ、ビンチョウマグロ、なるほど、ね、あ、ビンチョウマグロね。ビンチョウマグロは出てくるね。ああ、出るね。あるね、あるね、あるね。普通のランキングのコーナー。うん、群馬県ミスチャスさん、あざす。あざす。毎回楽しく拝聴しております。最近はリア充というより、リアルが忙しいリア坊と化して料理も頑張ってます。おお。そんな中で思いついたランキングです。キャベツの千切りが似合う料理ベスト3。第3位、タコライス。うん、第2位とんかつ、第1位豚肉の生姜焼き。以前某有名ラジオパーソナリティが豚生姜焼きのタレ味のドレッシングが出ないかなと言っていたのはすごく共感できます。あ、もう一つ、家で作れたら最高だけどついできているものを買ってしまう食べ物ベスト3、うん、第3位餃子、第2位焼き鳥、第1位唐揚げ。どれも頑張れば家でも作れなくはないですが、私の料理スキルだと買ったやつの方が美味しいですね、とのこと。いやー、いいですね、わかりますね。豚の生姜焼き、ほんとキャベツの千切りのあの合いっぷりは異常。わかる、ないと思うね。俺おとといかな、コンビニで弁当買ったんですけど、豚の生姜焼き弁当、でやっぱりちゃんと千切り入ってますからね。あとマヨネーズもついてますね。セットだよね。豚肉の生姜焼きのその付け合わせのキャベツにこの豚肉とか豚肉の生姜焼きのタレとかがちょっとこうかかってこうキャベツに少し熱が加わって少ししんなりしたところにそのしょっぱいのとあの豚肉のその脂身とかですねうまみみたいなのがちょっとかかってるところがね最高にうまいんだよね。わかる。まさにそれ。そのなんかこうってなったところをうまく実現したドレッシングが欲しいです。はい、わかる。キャベツは最高だなって思います。キャベツはね、高級日本食レストランこと、うん、大戸屋ってあるんですけどありますね。そういう高級なところのキャベツは柔らかくて美味しい。どうでもいい、まあ店の名前言いませんけど、どうでもいい日本食は硬くてパサパサしてて、パサパサしてるだけなんです。だいぶ違うよね。違うね、キャベツは違うね、差が出ますね。あとあの家で作れたら最高だけどってやつがありまして、餃子って、うん、なんだろう、冷凍食品を買ってきて食べたらまあまあまあ、はい、美味しいとか、コンビニでできてるやつ温めて食うとまあまあ美味しいんですけど、店で食う超美味しい餃子って超美味しくないですか。ああ、この差結構ある。あるね。自分で作っても限界でしょ。そう、あそこの、あそこ、あそこ移転したから。あそこの移転した加藤商店から独立して移転したから。なんだっけ、なんだっけ、満腹、あ、満腹だ、焼き餃子。うん、そう、お店ならではのうまさ、うん、このジャンプ具合がね、餃子は結構大きいと思う。あれは何ですかね、火力ですかね。
中身種がやっぱいいのかね。まあ、皮がまず、ああれ業務用のなんか皮とか買えばいいのかね。いや手ごねで、手ごね、ええ、ああちょっと厚くして、あそっか、そっからか、はい逆に唐揚げってはい、なんか店で食ったからってすげえうまいってことない、そうね、そんなに差ないような気がします。そうね、逆に言えば自分家で作っても、うん、それ結構いいクオリティいけちゃう、うん、そう、うん、ただ問題は揚げ物には油が必要であり、うん、はい、かつ熱くなっちゃうから、うん、やる気にはなりませんね油使うと油の処理がなんか嫌じゃん。うーん、そこだよね、唐揚げはそうだね、やらないもんな、揚げ物家でやんないもんな、やんない。餃子はやるけどな、餃子ってあのなんか買ってきて焼くだけの餃子はね、うん、やるけどな、もうねやっぱり最終的にはね自炊はしませんね。ね、今そうでしょうもんね、拓也さんね、何の支障もないですね本当そうなんだよね、冷蔵庫に、あ、冷蔵庫にあの4分の1残ってるキャベツ使わないとなとか考えることもなくなったし、そうそう、なんかね脳の一部分にさそれがさ占有しちゃうじゃん、はい、そうするとさなんかあの仕事とかさ、うん、なんかじゃあちょっと歌詞作んないといけないとかいう時にさ、そう、脳を 100% それに向けるのが大変だから、歌詞の中にキャベツ入ってきちゃうから、ね、入っちゃう入っちゃういざ進めやキッチンとかなっちゃうキャベツはどうしたとかなっちゃうから、なっちゃうから、うん、コロスケかだからね、なるべくその脳みその中に、はい、なんかそういう日々の、そう、今日の夜献立どうしようかなとか、家にちくわ残ってたからとか、なんかそういうのをね、そうそうそう、なくしていく方がいい。そう、何にもね俺今何にも、うん、あの心残りないから死ぬのか死ぬのか身辺整理してるのか、死ぬ人か、遺品整理かいやだからその大事ですよ、うん、ジョブズとかもそうでしたよ、そうそう、あの毎日同じ服を着ているみたいな、そうそう、いいこと、そういうこと、大事大事、決定するのって結構あのなんか脳のパワーを使っちゃうからね、そう、うん、メウなんでメウ流れてあのさっきちくわだったから、あ、そうか、まあちくわは別にあの俺今でもね買ってますけどね、うん、あの良質なタンパク源としてちくわはね簡単ですから、マヨネーズつけて食べるだけですから俺は。そうですね、うん、さて、うん、ランキングはこの辺にして、じゃあ夢ですね。お、どうしましょうね。あ、これにしようかな。これ好きなんだよな。うん、夢のコーナーです。はいよ。山形県黒丸さんの夢です。はい。変な夢を見ました。職場にすごいサイコロを作ってほしいと依頼がありました。うん。どんなサイコロにしようかと会議が始まりました。たくさんの目を作るという意見が出ましたが、たくさんの目があるのは豊富にあるので却下となりました。すると誰かが、1しかないサイコロはできないかとの話になりました。球体に1と印をつけてサイコロはできました。直径1センチです。試しにサイコロを振ってみると重すぎて持てません。どうやら比重の重い金属でサイコロを作ったみたいです。同僚に聞くと重量は 10kg だとか。ここで目が覚めました。これ斬新すぎません？いいね。1しかないサイコロ。いやーそうだよね、球体になるよね。1つの面しかない立体っていうことはそうなりますわな。サイコロなのかっていう疑問が若干湧きますけどね、うん、止まらないよねそれね。止まらない、止まらないけど、ランダム性がないから、うん、サイコロではない。なんて言うんでしょうねこういうのね。玉でしょうね。また玉の話か。また玉の話しました。
重いし。重いよね。だって直径1センチで10キロでしょ。うん、相当だね。金より重いねこれね。あ、本当？鉛とかもっといっちゃう。うん。イッテルビウムぐらいじゃないですか。適当。適当。比重の一番重い金属って金じゃないんだったっけ？どうだったっけ？鉛とかのが重いですね。いいんだっけ？確か。直径1センチで10キログラムですからね。うん。やばい。相当だな。相当ずっしりきてんな。うえ。Tボーンステーキ食べたい。そのコメントはどれに対するあ、さっきのなんか冷凍食品とかそういうあれかな。夢のお便りとは関係ないやつかな。ああ、イーシンチューですって。ドラゴンボールの星1個のやつだ。ドラゴンボールのあれだ。オスミウム、ウラン、あ、重いやつだ。おお、なるほどね。いい夢ですね。こちらの夢、サイコロ何個でしょうか。え夢の中では1個しか出てこなかったですけど、うーん、60個ぐらいいいんじゃないですか。いってんじゃないですか。60個あれば600キロですね。続いて、はい、すごいなこれ。神奈川県猫うさぎアット目がかゆいさんからいただきました、はい、夢です。隕石が東京に衝突する日になりました。いろいろな情報が出ていますが、もうどうしようもないという空気が日本中に蔓延しています。かくいう僕も実感はないにしろ、今日が世界の終わりと思っています。衝突する時間は21時30分と予測されています。やることもないので、なるべく助かるよういろいろ工夫しようとして情報を収集するうちに、荻窪にある大図書館の上の方に行くと比較的安全と聞いてそこに行くことにしました。まだ時間はあるし、エレベーターが非常に混んでいるので階段で上まで行くことにしたのですが、円柱状の図書館の縁の方を螺旋状に登っているのですが、 1.8 階分登って1階分降りて、 0.2 階分登ってまた 1.8 階分登るという、とっても効率の悪い設計で非常に疲れました。大図書館の上は天空都市になっていて、荻窪すごいなと感心していると、実際に隕石が落ちてくる時間になりました。空を見上げると動きの異様に速い星があったので、隕石だと確信しました。その隕石は僕の左150メートルくらいのところに爆発音と土煙を上げて落ちました。なんとか助かって安心したのもつかの間、同規模の隕石が大量に落ちてきました。やばい、ぶつかるかもしれないと思っていると、場面が切り替わってそこは大通公園。鳩を追いかけながら、そういえばそろそろ水遊び場にロリがあふれかえる頃だなと思っていると目が覚めました。怖い夢だったな。怖いですね。最高ですねこの夢。怖いですね。それもう最後の大通公園のシーンはもうそれ死んでるんじゃないですか。これ死んでなんか天国じゃないけどなんか夢の中みたいな。そうだね、夢の中で夢の中夢の中で死んだんだな。うん、うん、そんな気がしますねこれね。そうですね、荻窪の大図書館っていうのはいいですよね。いいですね。で天空都市になってるんですね。だから多分あれですよね、隕石ドーンでボーンでその天空都市だけボロッと外れて、うん、そのまま宇宙空間を漂って助かるみたいな、うん、漂ってきて大通りまで来たんだ、うん、そういうこと。そういうこと。いやさすが荻窪ですね。うーん、こ
ちらの夢、幼女何人でしょうか。今日もね、そこで水遊びしてましたよ。たね、うん、今日暑かったからね、いっぱいいましたよね。毎日いますね。いますね。何人かな。今日何人ぐらいいたんでしょうね。入れ替わり立ち替わりね。でも60人ぐらいいたんじゃないですか。いましたね。うん。今日1日トータルで。そんなにないかな。まあそんなもんでしょう。はあ、じゃあ今日はサイコロ60キロと幼女60人で。フィニッシュ。幼女1人に1個サイコロが、うん、当たります。当たりますね。これ喧嘩にならない。喧嘩。よかった。よかったです。うん、1個10キロのサイコロを配る。はあ、終わり。終わり。皆さんも最近寝苦しいと思いますので、夢を見ましたらぜひお便りを送ってください。お願いします。CM の後はエンディングです。次元を超えて君に届くメロディー、ノラトゥアールによるフルアルバムがノートブックレコーズから登場。アルバム書き下ろしの最新トラックに加え、代表曲 BBKKBKK を UK からアレックス・プロスペクトがリミックス、さらに Go Back to Your Wave をクランキーがリミックス、ジャカゼッツ、ラスケージ、ヌークオーも参加した豪華仕様。ノラトゥアール、アクセス・トゥ・ザ・ライト。エンディングです。はい、よいしょ。ですね、今年もう半分過ぎてんだよね。わお、わお、わあ、ほんとだ、恐ろしい。結構前に過ぎてた。ええ、そうです。結構前に過ぎてました。今年残り 45% ぐらいしかないみたいです。あ、7月の30日、ああ、なんかトーク、あれだ、あれあれ、ポロトーク。はい。19日、7月19日、ポロトーク。札幌ボックスであります。ダマさんがゲストということで、うん、どんな話が聞けるんでしょうか。ね。ダマさん。ダマさん。女装演芸家の。女装演芸家。ダマさんです。わかんないけど。それから、7月22日だったかな、プロ野球ファンの集い阿佐ヶ谷博士をイベントあります。で、30日札幌極み東方カムイサイ8行きます。うん、8月11日夜新宿ロフトプラスワン、イオシスの夏、日本の夏みたいなイベント、うん、ファイナル、ファイナルです。あります。ラストです。もうすぐ情報出ると思います。はい、もう1ヶ月ないんですけど、うん。それから8月19、20銚子フェスティバル、これはチケット売ってます。うん、19、20アニマンガキ2017マレーシア DWAT 出演。うん、その翌週にね、ジャカルタでイベントあります。うん、ジャカルタってどこやねんって感じですけどね。あ、それは詳細まだです。はい、8月の噂ですけど、8月の25日か9月1日の23時からイオパのオールナイトがあるという噂がありますが、うん、今ねぐっちゃぐちゃになってるみたいです、スケジュールが。あ、そうなの。うん、入山さんと DWAT の意思疎通ができてないみたいです、今。ああお待ちください。はい、多分やると思いますけど、いつかは分かりません。はい、うん、9月2日小樽でライブやります。PTX でチケット買えます。はい、これを聞いてる人は全員買って来てください。はい、小樽まで来てください。
ぜひおすすめです、9月2日3日小樽でカムイ祭即売会があります。あれこれ出たっけ、あこれまだだ、うん、10月14日チルパ9周年クライマックスライブ渋谷クラブエイジア、10月15日第4回秋季例大祭ビッグサイト、うん、10月22日東方コーローム大阪、10月29日 M32017 秋、11月5日第9週と合同祭14小倉、11月11、12プロ野球ファンの集い、2日間あるのかなこれよくわかんないな、12月2日アルバトロシクスライブクラブエイジア、うん、だそうです。ラストボヤージュ、ボヤージュ、そして12月29、30、31は多分冬込みなんですけど、イオシス忘年会はありません。ありません。ありませんので各自飲みに行ってください、はい、なんだそれ、はい、それからですね、お便りお待ちしてます。普通おた夢のコーナー、ヌルポ川柳のテーマは風鈴、もうちょっと送ってくれれば多分読まれます、うん、それからランキングのコーナーは新しい試み、3位2位1位もしくは1位2位3位かなで、こう AKB で始まる、うん、何かが当てはまるようななんかランキングを考えていただくということになってます、はい、それから、先週先々週も言ってますが、アトレ秋葉原の東方プロジェクトコラボイベントは20日まで、7月20日までなんでもうすぐ終わっちゃいますね、うん、行ける人行ってみてください。イオシスショップセールのお知らせ、うん、イオシスメルマガがもう出てましたけども、7月の14日金曜日の昼から8月の何日かまで布製品、はい、ふわっとした感じね布製品ポイント20倍セールというのを実施いたします。通常イオシスショップポイントが通称イオポ、1ポイント1円で使えるやつが 1%、 100円お買い求めにつき1ポイントつくんですけど、今回なんと対象商品 20%、 ドーン、ドーン、20倍です。しかも布なんで、あのフルグラフィック T シャツも対象になってまして、わお、あれ確か6480円でしたっけ、わお、 20%、 おう、1300ポイントぐらい一気につくファーやばいすごい、まあ夏なんでね、いっぱい T シャツを買っておいて、うん、どんどん着ていくということをおすすめしたいと思っております。ぜひ7月14日の昼からです、うん、あとね、他のサークルさんから委託で預かっているアイテムがいろいろあるんですけども、今月末7月31日いっぱいで、返却してしまうものが結構いっぱいあるので、うん、お買い求め忘れがないか確認していただきたいと思っております、うん、数にして百数十タイトルぐらい、うんうん、買えなくなっちゃいますね、イオシスショップでね、一回見てほしいなと思います。ぜひぜひ。あとですね、最近1週間ぐらい前から頑張ってるなって思っている人がひょっとしていたら嬉しいなと思ってるんですけど、LINE アット、Twitter、Facebookで夜19時に毎日何らかのお知らせをしてます、はい、なんかどれか見てもらえればいいんですけど、うん、特に LINE アットあたりを登録してもらえると嬉しいなと思っておるんですけども、登録はこちらから、 LINE こちらの QR コードからイオシス公式アカウント、こちらを登録していただくと、毎日19時に何か来ます。超頑張ってますよね。やってますね、ほぼほぼ毎日ね。そう、ツイッターはイオシス OS アカウント、Facebook はイオシス OS だかイオシスコムだかなんかそんなようなアカウントがありまして、大体同じような情報を流してるんですけど、うん、微妙に違います、うん。微妙に違う。中身まあどれか見てもらえばいいんですけど、できれば LINE アット登録していただくと、そうですね。嬉しい。LINE アットが一番あの流れてかない感じがしますね、うん。見やすいような気がします。お、見てくださってます。ありがとうございます。あざすあざす。スマホ持ってない方とか、
LINE やってないよっていう方も PC 用の、うん、パソコン用の LINE も無料でできたりとか、あとはガラケーでも一応 LINE ってあってありますちゃんとできたりするので、もしよければもしよければ登録してください。ちょっとね LINE アットにねがっつりこうコミットしていく、コミット？コミット？まあ、分かりやすく言うと課金したっていう。そう。何かっていうと毎月ですね、おいくらか払うと、そう、あのいっぱい送れるんですよ。そう。あの毎日。そうなの。毎日送れるような。あのね、課金しない LINE アットなんとか株式会社とかにお金を払ってない状態だと、イオシスの LINE アットはね、登録者数がおかげさまで多いので、月に1通ぐらいしか送れない。勝ったんです。勝ったんです。6月までは。そこを課金というパワーで。7月からね。1日3個ぐらいずつ。はい。吹き出し出してますけどね。うん。結構だからもう、あれです。お金払ってるんで。結構ってほどじゃないけど。結構送ることができる、我々が。まあ無制限、ほぼ無制限。無制限だっけ？無制限です。無制限か、はい。あ、じゃあいろいろできるね。いろいろできますまあツイッターとかでもね同じような内容を送ってるんですけど、ええ、多分今後 LINE アットでしかできない機能とかもねあったりなかったりするし、ね、あとやっぱりスタンプがね、うん、LINE アットはあるんで、ええ、なんかいろいろできたらいいなという、ええことです。お金で解決大体世の中のね あらゆることはねお金か筋肉で解決できますからね。そう、世の中素晴らしいと思います。そういうことです。というやつ、うん、です、うん、そうそう LINE ライブね。 LINE ライブね、どうなんだろうな。 LINE ライブね、どうなんでしょうね。わかんねえな。うん、一回試してみないといかんですね。うん、はいはいはい、はい、筋肉の具合はどうですか。いいですよ。育ってきてますよ。もうあのジムに通い始めて1ヶ月ちょい、1ヶ月と1週間ぐらい経ちました。お、何歳ぐらいのロリーになりましたか。5歳。5歳のロリー筋肉そう、あ、筋肉に課金ね。そう、筋肉にね課金するべき。課金して、うん、筋肉というのはねあれなんですよ、お金だけではね育ってくれない。お、やっぱり動かさないと、労力をかけないといけないんでね。あ、プロテイン買ってませんでした。買いましたずっと昔になんかあの半分冗談でプロテイン買った時は全然適当に飲んで最後捨てましたけど、賞味期限切れて捨てましたけど、今回は真面目に飲もうと思って Amazon プライムデイでセールやってたんで、うん、なんか 50% オフぐらいだったんで買いました。筋肉が育ちますね。育ちます。体重は増えましたか。増えてきました。お、ちょっと増えてきました、やっぱり。うん、でもそれで OK。 なるほどね。課金課金の金の字、ね、金の字が筋肉の筋。うまいこと言った。うまい課金、俺も課金してえな。しましょう。じゃあ筋肉情報も入れたところで、うん、終わりましょう。そうしましょう。後ろおっぱいです終わり男性のおっぱいですよねこれね、多分ね。お相撲さんのおっぱいです、ね、お相撲さんね巨乳のね2017年7月14日配信第618回ネルポ放送局をお送りしたのは、イオシスの拓也とゆうのよしみでした。また来週お会いしましょう。さようなら。さようなら。この放送はイオシスの提供でお送りしました。なんか1週間ぶりの生放送のはずなんだけど、うん、なんか1週間ぶりのような気がしないと、もっとなんか2週間ぶりぐらいのような気がして、なんかよくわかんないけど、うん、確かにそんな気がする。なんでだろう、わからない、うん、ガチャ回しますか
後ろにあのサーバントの皆さんもいらっしゃいます。ATM を使うサーバントの皆さん、これあれですね、マロン君たちがパリピズムの人たちがフランスだね、フランスのかどっちか、うん、ヨーロッパの方に旅行に行ってコスプレのまま ATM 使ってるやつですね、うん、あ、来週博士、あ、そうだそうだ、イエスイエス、はい、7月18日、いつもと違う火曜日、クマボクとヌルポがあります。はい、次回は7月18日です。はい、月曜日は祝日なんでね。そうですね。お休みします。お休みしてね。私はジムに行ってますね、きっとね。そうですか。そう、祝日だからね、営業時間がね、18時までなんですよ、ジム。いつも23時までなんですけどね。なるほどね。だからね、早めに行って、たっぷりと筋肉をね、追い込んでこようと思いますね。うん、いやー、しかしね、春先は花粉が飛んでいて、うん、この時期クソ暑いでしょ、うんうん、冬は雪が降ってるでしょ、うんうん、外で鍛えられないんだよな札幌ってな秋ぐらいですよせいぜい困ってます。そうだね、屋内がいいですね、鍛えるなら ね。お、ラジオ記事課金で送っておきました、ありがとうございます。やったぜ、やったぜ、課金。ちょっと水着ガチャが来てますんで、はい、石がちょうど100個あります。そんなに結構わびし等で増えましたよ。すげえ。俺53個ある。じゃあ10回10連回しますね。はい。玉もランサー来ねえかな。はい。てりりてて。てりりて。あ、玉もの前これ星5か。はい。あんまり強そうではないですけど。うん。ディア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 。うん。ん、なんかいい概念が来た。いや、さほど欲しいよね。そうでもない。これ持ってますね、うんん、筋肉ですね、うんん、あ、今の水着終わった。ああ、成果ゼロ、ひえ、もう一回、うん、もう10連いきましょう、うん、10、うん、どうかな。ディア、ああ、それ持ってます。ディア、あ、来たー、あー、やったぜ、水着来た、ほんとだ。あ、これ結構いいやつじゃないですか今。まあ星4ですけど。星4、あ、これあれですね、イベント、あ、水着イベントレースですね。おお、やったぜ。あ、終わりました。ジルさん2人いるのちょっとジルさんがね、なんかモックさんに見えるんだよな俺な。あー、これランサーのジルドレイさんですか。セイバーですね。あ、セイバーか、はい、まあいいでしょう。いいんじゃないですか、水着出たから。うん、これツイッターで見たぞ、昼間っていうか夕方ぐらい。まあ楽しそう、遊びに来たんだ。うん、これは誰ですか。モードレッドさん。ああ、モードレッド、やっとぜ。なるほど、よし。これなんかまたなんかいろいろ召喚対象が変わっていくっぽいので今日はこの辺にしとこうかな。私もじゃあ10回を一発、それ映ってます。ディア、ピントが合わない。あれ？あ、反射してんだ。綾波が映ってますね。マンダラ系で買い取ってくれなかった綾波が映ってますね。よいしょ。ん？よいしょ。あー。よいしょ。よいしょ。ディア。あ、あ、イベントですね。あ、あ、あ、そうですか。
今月末で2周年ですか。そうですか。あ、でもなんか水着の人いるよ。うん。シャイニーゴッデス概念霊装。概念霊装も水着が多いの。まあイベントで。あ、トワイライトメモリー。はい。概念霊装。石材。石材っていきなり言っても。石材って石が欲しいのやつですか。違う。大体合ってます。イベントやってください。あれ本当だ、石材って書いてある。はい。え、何、石掘るのこれ。まあ大体合ってますよ。え、そんなイベントやってんの今。あ、はい。え、水着イベント石掘るの。あ、はい。俺 FGO ってそういうゲームだとは知らなかった。石掘ってますよ。石、あ、わび石。うん。あ、違う。石です。え、石材と第2部の銀枠の金色のアイテムのドロップ獲得数を1個増やす。銀枠の金色のアイテム。え、何あのイベントのシナリオ進めないと話が進まない。シャイニーゴッテスもこれ水着ですけど、これは今イベント関連だから、そのようですね。あ、木材と第2部の銀枠の銀色のアイテムのドロップ獲得数を1個増やす、はい、銀枠の銀色のアイテム、さっきのは銀枠の金色のアイテム。ああ、これ石材とか木材とかあれですね。これブラウザ三国志ですかこれは。そうです、そうです。全く一緒です。そんな、あ、本当だ、なんかブラウザ三国志っていうかあれだ、木材と、この、うん、石材と鉄と水と食料を集めていきます。全くこれ今ブラウザ三国志状態ですから。ブラさんじゃないけど近いものあるなこれな。いや、ブラウザ三国志がね、今日ね、8周年なんですよ。8周年、はい。へえ。で、今日メンテナンスあって、はあ、今日から8周年イベントやってます。よくやるね。聴覚の、はい、聴覚の娘、聴覚にゃん。聴覚娘って書いて聴覚にゃんっていうキャラが出てきて、はあ。プラさんね、もうね、なんかもうひどくてね、うん、最初はね、なんか水鏡にゃん、水鏡、水鏡先生の娘で水鏡にゃんって出てきたり、だんだんそのシリーズすげえ増えてきて、サジにゃんとかいろいろ出てきて、今聴覚にゃんって、虎のなんか虎のフレンズみたいな感じの虎っ子なんですけど、もうこんな、よく終わんないね。こんなもう、うん、そう、こんなもう、あの三国志でもなんでもないよみたいな感じになって、8周年記念で今、SR 聴覚にゃんが、すごい出やすい。ほう、うん、どうでもいいんですけど、はい、本当本当どうでもいい。いやでもそんだけユーザーがいるってことでしょ。まだいますね。すごいね。もうだから多分ね、下げ止まったんだと思うんですよ。でもここまで来るとあとはもうなんかほんとやめない人たちがずっとこう。でも聴覚にゃんでしょ。うん。聴覚にゃんトラバージョンみたいな感じで実装されて。はあ。SR だけじゃなくて UR かレジェンドもあるのかな。なんかもう一個レアリティが高い聴覚にゃんもいて、そっちはすごい課金のガチャの方で同時に実装されたんじゃないかな。わね、もうよくわかんないですよね、うん、でもなんかマップが使いやすくなったり、デッキにヒットポイント回復部署をパッと上げて自動的にスキル使ってパッと外してくれるみたいな新機能がついてめっちゃ便利になったり、今さらかよっていう地味にアップデートしてますね、うん、だからね、もうあのラグナロクオンラインとかさ、いまだにずっとあるじゃないですか。ああ、やってますね。あれは元宝ですけど、あれとかもう下げ止まってるんですよ。まあね。多分。まあ山高ければ下げ止まりも高いっていう。ああ、いいね、いい言葉ですね。そういうことです。低ければもうサービス終了ですよ。うん、そう。マビノギが終わっちゃったんですよ。確かに、ね。ああ、そうなんだ。この前。違ったかな。確かそうだな。みたいな話。
ラグナロクオンラインなんて8年じゃ聞かないでしょうからね。十何年とかやってるでしょ。16、7年かな。就職、俺が就職するときに一瞬やろうかなって思ったけど、うん、その当時会社の寮に入ってインターネットが B モバイルの 128kbps で、うん、あ、これ無理だっつってやめた記憶があります。その時にすでに何年かやってたはずだから、はいはい、10年後半じゃないですか。ああ、そんぐらいでしょうね。ラグナロクは15年超えてる感じ。趣味で運営のレベルだよね、もうね。そうだよね。まあでもお金がある程度売り上げが入ってきてればまあ維持できるっていう感じでしょうね。うん、いやまともにやっぱり儲けようとしてるとね、やっぱ落ちてきた段階でやめちゃうもんね、うん、まあそうだよね。別の新しいゲーム始めるもんね、うん。ただオンラインゲームとかはその辺さ難しくてさ、今まで課金してきてさ、なんかアイテムとか装備とかキャラとか育ててもう今までの蓄積なわけでしょ。これサービス終了したら全部消えるみたいな、結局そのオンラインゲームとかソシャゲのその毎度もあの話題になる。でも散々課金したアイドルは結婚してしまうよ。リリポン。しょうがないよ。あれびっくりですよね。諸行無常だよ。あれはすごいよね。しょうがないよそれは。ね。それは結婚するよ。まあそうですよね。いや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 。ミコラジがなんか11年目に入ったんですって。そう、10年でしたって書いてあったから、ああ10年経ったんだなと思って。すごいね。そう。ミコラジもすごいね、10年ですか。まあハイテナイドットコムの番組どれもこれも長いですからね、今やってるやつらは。はい。ヌルポが何年でしたっけ？13年？ 3、4年。もう数える気にもないもんね、うん、13年目だっけ。13年目に突入したってなんか書いてあったよ。2004年11月に始めてるからわからない。もう足し算もできない。もうすぐ13周年。今13年目真っ只中、うん、あ、合ってた。13年目だ、うん、合ってます。なるほどね。では11月を過ぎると14年目に突入、うん、ニコラージもそうだし、アリキラも長いし、モックアップもかなり長い。そうだね、うん、ウィスマチャンネルが始まったばっかり。ウィスマチャンネルだけ第3回。新鮮新鮮。6月6ぐらいに始まったはずなんで、まだ1ヶ月ちょいですね。やばい、新鮮。やばいじゃんそれさ。だってミコラジをさ第1回から全部聞き直すとかさ、ヌルポ放送局遡って1回から全部聞くとか超大変なんだけど、ウィスマチャンネルならもう3回分聞けば全部分かっちゃう、はい、2時間で。ああやばい、なんかいいな。すごい斬新な気持ち。まだウィスマチャンネル聞いてない方はまだ全然チャンスですよ。チャンス、今から。今からメッセージ送ればもう常連ですよ。うん、そうだよ、もうすごい初期から送ってくれてる人扱いになれますよ。やばい、新番組。新番組何年ぶり？よく覚えてませんけど、3年ぶりとか5年ぶりとかそういう。どうだっけ、わかんねえな。ねえ、すごいよね。なんか軒並み10年選手の中にいきなり3週間みたいな、うん、すごいすごいね。そうそうそうね、まあ、ヌルポもね618回とか言ってますけどね、ええ、別に1年前の聞いたって同じですからね、クオリティ。入りづらいかって言われると別にそうでもないんですけど。金太郎飴、これまだ617回の蓄積はないからね。そうだね、そうだね。パーソナリティはおなじみのあの人ですけどね。おなじみのね、モックアップずっとやってるからね。ああそうかそうか、うん、あそうか、モックアップで。そうか、うん、そう。なんかさ YouTube とかでさ、あれですわ、松井和代。そう、松井和代がね、バイアグラ男がとか言って。違う違う違う、その話じゃなくて、このハゲその話でもなくて。ぐっちゃぐちゃ。あの細かすぎて伝わらないモノマネ選手権とかが YouTube に上がっちゃってて、つい見ちゃったりするんですけど、はいはいはい、あ、これテレビのやつ YouTube に上がってるやつじゃん、これ見ちゃいけないじゃん、これ見ちゃったから俺 DVD 後で買わなきゃと思って見ちゃうんですけど、あのなんかもう第20回とかやってて、あーもうそんなになるんだと思って、
ってベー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 ってやってる人がなんか、うん、もうなんかもう第1回からずっと出てますねとか、そうかいう話、あ違う、なんか第17回かなんかを見たのかな、そしたらなんか連続出場ですね、ずっと出演してますねみたいな、で相変わらずベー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 全く同じなんですよ。へえそうなんだ。だからあれもだんだんヌルポじゃないけど金太郎めっぽくなってんなと思って。同じだよでもあっちは。うん、うん、一応同じっちゃ同じだけど、はい、違っちゃ違うから、ね、サブロックモンキーズでしょ。あそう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 、名前わかんないけど、わかんない、うん、あとね落合のモネマネをする人も結構常連で、毎回ではないけど相変わらず落合をやったり、あとね山本昌をやったりしてましたね、うん、あそうだモックアップなんか最近あんまりちゃんと定期放送してないっぽいね。あそうだね、うん、そうだね、なんか久しぶりですみたいな感じでこの前上がってたね。モックさんに焼肉をおごる権利がまだ残ってて、はい、モックさんも焼肉おごるよって言ったんだけど、はい、その日札幌にいるんだよねって東京でやろうとしたんだけど言われて、あそうそう、モックさん残念コミケの時でしょ。なかなかモックさんに焼肉をおごる権利を消費できないんだよね。そうそう、いや夏コミでね我々ね焼肉食べに行くんですよ、いい感じのとこ行くんですけど、せっかくモックさんにおごろうと思ったんだけど、ね、入れ替わりでした。焼肉食べ放題に向けて体を作っていかないと。そう、万全の体調で、うん、うん、あと1ヶ月後。そう、あれちょうど1ヶ月後ぐらいだね、だいたい。もう1ヶ月ないですね。うん、そうそうそう、もう夏コミまで1ヶ月なんですよ。ちょっともうなんかちゃんと整えていかないと、焼肉食べ放題は。うんたくさん食べたいからね、元取れないからモックさん忙しいんですねきっとね。忙しいんでしょうね人気者だからな本当ね。まあ多分あれなんでしょう、あれ引っ越しすんの、え引っ越すのモックさん、モックさん、へえそうなんだ。どこに引っ越すんだろう、うん、ウサミン製とかに引っ越すのかな。ウサミン製でしょうね、お似合いですね。ウサミン製かな、エビフライ製かな、どっちかな、どっちかだろうね、うん、うん、そうなんだ、へえ。あ多分あれでしょう、銚子フェスティバル、銚子フェスが次の週にあるでしょ、8月19、20とかでしょ。だから多分その前に実家に帰省しようってことで、多分その夏コミの時期は札幌にいるんでしょうきっと。なるほどね。でもそうするとコミケと被っちゃったから、うん、コミケはお休みなんですねモックさんね。なるほどね、うん、あ引っ越しは終わったんだ。あそうなんだ、へえ。それで整えてる、あなるほどなるほど、収録環境が整ってないのね。あなるほどね。俺も8月引っ越すわ。ああそうでした、引っ越すわ。引っ越し多いですな、引っ越し多いですな、多いですな。俺も引っ越さないと、引っ越したいんだよな。まあゆっくり探すわ、うん、急がないから。引っ越しはいいぞ結構引っ越し多いですよね。だいたい2年に1遍は引っ越しますね。そうですよね。テクノターン頑張らないとね、夏コミね。東京でエアコン入ってなかったらダメでしょ。やばいね、死んじゃうよ。えこの前やっと入った、あそっか引っ越してから、うん、引っ越してからエアコン、そうなんで夏場はね、あのエアコン工事が混んでるから、うんね、なんか2週間待ちとかあるらしいっすよ。でしょうな、うん、そうですか、うん、エアコン工事は待つし、アマゾンも止まっちゃいますよ。そうですよ。はあ、はい、以上です、以上です。次は生肉です。はい、来週火曜日にまた熊僕が7時半、ヌルポが9時で す,、はい、です私あさって沖縄に行きます。沖縄2泊3日してきます。はい、
ヌルポは来週2回分、あ、2回、火曜日と木曜にあります。じゃあ皆さん寝てくださいね。はい。もう歯磨いて寝てください。はい、寝れるものなら寝てみろ。エアコン効いてきたよ。今更涼しくなってきた。涼しくなってきたね、確かに。2時間経って。2度下げたんです、さっき。うん、設定を。がっつり下げたから。もう終わりますけど、うん、終わりますまた来週火曜日、はい、さよなら、おやすみなさい。